う
どんどんなってね。なんで松ぼっくり松ぼっくり持ってかれた松ぼっくり盗まれたこれ火種よ
盗まんでくれ。もうちょっとこの辺の葉っぱたちをもっと乗せるか。さつまいももどんだけ食べれる？好きそう。あ、すげえついた。やるじゃん。マジついた。意外といけるもんだ。あー、厳しいか。これちょっと水気降りてる気もするけど、結果その下に積んでるやつはもうこの辺の木や。そうなの。もともとそこに積んでたやつは家から拾ってきて、シートの上のやつはこの辺だ。あ、積んであるやつは家から。うそうなの。ん。で今りゅうくんが折ってるやつはこの辺の木。りゅうくんがそこでどこにあるのそれ。家のやつ。風がないから日が綺麗に真上上がるから綺麗。一瞬な風吹いてるいいね。結構な量だよ。これぐらい何倍でいけるかな。ボコボコやん。ちょっと羊の毛も寝床作らないでよ。ちゃジャケット着てるからムキムキのせい。な勘弁してくれん。いってらっしゃい。いいぐらいじゃん。あ、結構ね。これで掴んだ方がいい。硬いんちゃう、さつまいも。音はええ音してる。美味しいで。あ、ほんと？
めっちゃええ音してんな。うまっ。いただきます。うまっ。うまい。あ、美味しいわ。うん。めっちゃうまい。うん。うまっ。美味しい。こちら中土佐町で作られている漁師町ソルトと言います。結構粗塩ですごい美味しそうなので買ってみました。土佐名物芋天候ですね。高知の芋はちょっと甘めな感じのさつまいもをこれで揚げて天ぷらで食べてます。ちょっとお菓子っぽいちょっと甘いパン食べてるような感じなんですけど、普通にサクサクになって美味しいので。でかっ、この塩。1枚落ちる。これぐらいトロトロでよかったかな。あ、やばこれ。美味しい？バカうま。お、甘いのとしょっぱいのと、いいバランス。これやばいな。やばいな。やばい。美味しいんやけど超食べづらい。塩をね、手でいっていい？行きなされ。手でいくわ。これね、やばいわ。超いい組み合わせ。この芋天と塩。いいね。美味しい？うまっ。うま？どう？おお、こんな感じなんや。これをね、沸騰したお湯にダイ。痛い。で、もう一気に2ついくよ。いいよ。やばい、ちょっとお湯多いかも。たっぷりたっぷり。全く見えなくて、もうほぐれてるかわからん。まあいけるっしょ。でこれで沸騰するまでまず置きますと。ペーパー優秀。わかる。いいね。明るい方に。一番。まあやってもいいけど。やる。できる。よし。大体こんなもんかな。あ、どう？え、美味しい？おお。あ、もううどんめっちゃええ感じ。やったー。ごめんな、影鍋やろ。
美味しそはい完成う。完成。で、でまあ野菜店ね。もっとさつまいもあげてない。さつまいも欲しいな。あげようか。どうか。これちょっとない。バイバイ。イイエイ。あー、うまい。じゃあうどんを差し上げます。ありがとうございます。いただきます。濃いかな。美味美味しい。デリシャス。できちゃう。うまっ。舞茸うまいな。美味しいね。うんはもう一個できる。うまっ。最高。めっちゃうまっ。これはうまいわ。上だっていいな。入れていきます。こっちからもどうぞ。マジあったかい。ほら、これ伸びてるけどなんだな。よいしょ。どれ。
きなりはしごです